はい、コピーすると消えるソフトについて、コピーすると消えるソフトの話、パソコンをね購入した当時の話ですけども、その当時ですね、今はねそういうソフト使ってないけども、画像管理ソフトというかファイル管理ソフトみたいなのが、あったんですね。これはね有料なのか無料なのかちょっと覚えてない。無料でもいいソフトあるし、有料でも1000円ぐらい出せばね、いいソフトあるので、そういう画像管理ソフトというかファイル管理ソフトがあって、それをねインストールしてました。うん、もう名前も全部忘れちゃったけども、で、そのね、画像管理ソフトはね、まあまあ使いやすくて、使ってたんですけども、ある時ですね、もうパソコンの中にすごいこうなんていうかな、ソフトが、ファイルが、画像ファイルがね膨大になってきちゃって、ちょっと整理しようと、せっかく画像管理ソフトもあるしということでですね、手持ちの画像のファイルをずっとね開けていって、これいるこれいらないみたいな、そういう感じにしてたわけ。どういうことかというと、いるソフトはバックアップするとね、重要な画像あるいは重要な PDF とか、これはバックアップしておくと、うん、一応ね。でバックアップしようと思って、バックアップする用のファイルを作ってですね、まずそこに、移したわけ。うん、まあコピーですね、コピーして、でそれをですね、USB メモリーとかもうちょっと大きなメモリーとかに入れてバックアップしようと、外部でね。そう考えて、一応ですね重要なソフトをコピーして、コピーしました。うん、で重要なソフトコピーしたんだけど、なんかちょっとねトラブルというかね、思い違いがあって、これもしかしてメモリーの方に直接コピーしちゃえば早いんだと、そう途中で考えついたわけね。うん、じゃあ今作ってるバックアップの、このパソコン上のバックアップのファイルはいらないなと思って、全部削除してゴミ箱行き、うん、また新たに、メモリーをつないでそこに直接、移しちゃえばいいんだなと、バックアップしちゃえばいいんだなと、そう考えたわけね。で、重要なファイルだけコピーしたパソコン上のファイルを完全に消してしまいました。で結構時間をねかけて作ってこう作業してたんで、そのゴミ箱からもそのうちね、削除するという感じになったわけね。1ヶ月に1回ぐらいゴミ箱きれいに全部削除する形にしてたんで、その時に削除しちゃいました。うん、で、こうダラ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 ね半年ぐらいかけてやってたんだけども、さてと、大きなメモリーつないでそこに直接ね、重要なものはバックアップ取ろうと思って、探すとですね、その巨大なね今まで貯めている画像ソフト、画像のファイル、その中で重要なファイルがなくなってるわけね。うん、これは絶対に、あるだろうみたいな、そういうファイルがなくなってる、消えてるわけで、あれと思って、なんでと思って、私はただ単にその重要なファイルをコピーしてですねパソコン上にもう一個作っただけなのね、コピーを。それを削除したらなんか消えてると、おかしいなと思って、コピーしただけでは消えませんから普通はね。うん、でおかしいおかしいと思って探しまくってないから、もしかして画像管理ソフト、私が導入していた画像管理ソフトに何かトラブルがあるのかなと思って、一応ですね、それを調べるためにちょっと調べてみました。やってみました、テストとしてね。そしたらなんとですね、その画像管理ソフトはコピーをするとですね消えちゃうんですね、元ファイルが。うん、元ファイルをコピーして、コピーファイルをこうパソコン上に作る、すると自動的にね元ファイルが消えるという機能を持ってたんですね、デフォルトで。だからですね、重要な画像ファイルというか画像がですね全部消えていたと。はい、コピーしちゃった方も結局私は必要ないと思って消しちゃったからね、だから全部消えてしまったと。
でね、悪いことはですね重なるもんで、そのね、例えばネット上からね、拾ってきた画像とかだったらもう一回拾えるんだけど、いいんだけども、私しか持ってないような画像、つまりどういうことかっていうと、卒業文集とかそれをね PDF ファイル化してたんだね。うん、学校でもらった卒業文集とか結構紙の資料ってあるでしょ。で、まあ、思い出の資料ですよね。それをですね、私はPDF ファイルにして、なんかこうスキャンで読んでね、 PDF ファイルにして、で紙のねもう資料は必要ないと思って捨てちゃってたのね。捨ててた、単なる学年の文集とかはね、中学校高校の時の文集は PDF ファイル化して捨ててしまってたんだ、完全に。だからそのね PDF ファイルが重要だと思ってコピーしてたんで、その元ファイルが消えたんで、もう結局全くもうなくなってしまったと。紙もないし PDF 化したファイルもなくなったということで大惨事なわけですね。私しか持ってないような思い出の文集よくありますよね。学年ごとに作る作文集みたいな、うん、あるいは卒業文集とか、はい、そういうのはですね、紙もなくなったし、ファイル、画像ファイルもなくなったということがあったんですね。でいてて、と思って、まいったなと思って、これはもうどうしようもないなと思って、で元はといえばこのね画像管理ソフトの仕様がですね、コピーファイルを作ると元ファイルが消えてしまうというね、すごい機能を持ってるわけです。すごいとんでもない機能を持ってるわけね。それ知らずに使ってたわけだからね、うん、まいったなと思って、ただ一つね、一つだけ巧妙があるのは、紙のさ資料ってあるでしょ、思い出の資料、例えば卒業文集とか、卒業アルバムとかね、そういうですね、あるいは、うん、学年の文集、作文集とか、あとどっか行った旅行の文集とかね、そういう膨大にある我々のね紙の資料をですね、PDF 化、PDF ファイル化するときに全部もうスキャンで読んで PDF ファイルしたんだけども、さすがにね卒業アルバムとか卒業文集的なものとか、決め手になるような、キーになるような超重要なそういう紙の資料ってあるよね、まあ、卒業アルバムに準ずるような、それはね取ってありました、捨てないで。さすがそうだよね、さすがに卒業アルバムとかそれに準ずるような紙の資料は取ってね、押し入れの中に入れてました。だからもう少ないんだよね、すごく少量になってる、段ボールに半分もないぐらいの形で、超重要なそういう紙の資料は一応残してました。一応ですね、うん、もう PDF ファイル化したんでいらないと思ってたんだけども、まあ一応紙としてね残しておこうと思って、うん、だからそれは残りました。はい、ですから全てね紙の思い出の資料がなくなったわけじゃなくて、卒業アルバムに準ずるような、ものだけはね残っていたと。はい、だから全ては失われなくてよかったなと思ってます。まあでもそれにしてもね、パソコンで画像というか紙の資料をね PDF 化するときはね危険ですね。紙の資料はね捨てるのはなかなか大変なんですよ、うん、でもねパソコン上にスキャンした PDF ファイルとかは捨てるのは一瞬、うん、ですからね、間違って捨ててしまう可能性もあるし、バックアップ取ったって言ってもですね、私のようにその画像管理ソフトがちょっと変なソフトで元ファイルが消えてしまうみたいな、そういうこともあり得るんで、複数コピーしてあると思ってもですね、実は1個だけだったみたいな、そういうこともあるわけだからね、この画像管理ソフトとかあるいはパソコンでスキャンしてファイルとして取っとくっていうのは、ま、もちろんありなんだけど、紙の資料をね、元の紙の資料を廃棄するっていうのはね、よくよく考えた方がいいね。仕事でも何でもそう、もうねスキャンしたからいいやと思って紙の資料を捨てちゃうとですね、後から必要になった場合に
パソコンのソフトがなくなってる可能性も考えなきゃいけないわけね。ですからね、本当にもう超重要な、そういうなくなっては絶対なくなってはいけないようなものは紙でも取っておくというね。もちろんスキャンしてパソコン上に持っておくんだけども、パソコン故障して開けなくなる可能性もありますし、あと間違えて消してしまう可能性もあるんでね。ですからね、特に、パソコン導入した初心者というかね、初期は間違いが起こりやすいので、紙の資料はね、できるだけ取っておいた方がいいかなと。で、もうね、ファイルとして残す、パソコンのファイルとして残すことだけにする場合はですね、もうなくなってもいい資料、なくなってもまた再入手できる資料、つまり市販で売ってるような資料とかね、本の資料とか、そういうのをね、パソコンだけ残した方がいいかなと思いますね。ちょっと長々と過ぎちゃってるんだけども、なんていうかな、そのパソコンでも残しておいた方が安全であるみたいな、そういうのはほとんどね、そういう動機だと思うんだけども、その移す時にですね、間違うと全て失うみたいな、そういうリスクもはらんでいると。今みたいにね、今の私のようにもう使い慣れていてですね、そういうソフトがあることも知っていて、いればですね、なんとかその大惨事を防ぐことは可能だと思う。例えば私は超重要なね、個人しか持っていないようなファイルを、コピーバックアップしたいときは複数取って、あるいは紙でも残すみたいな、そういうこともやると思うんだけども、例えばクラウドに上げるとかね、そういうことだけじゃなくてっていうことですよね。はい、